苦しさは蒸気症のせいだけじゃない、神聖な空模様、予想よりもずっとベタついてるありがとうございます。そんかとかで動く毎日を恥じたりはしないけど、時に自分の何が虚像で実像かわからなくなるんだ。どんな衝撃も栄光も気づかないようなりためた心は意味があると言ってよ、答えはない、ただ目の前にある108回現実にファイティングポーズ。
優しいもの降りたみかんの味は日本一世界一さYeah, yeah.